ちで寂しい時には僕の声を思い出して今何ができるのかそれは君の心が知っているよありがとうございます。よかったら最後皆さんで手拍子してみてください。ありがとうありがとうございました。どこから生まれるんだろう悩みは人それぞれだ求めてるのは答えじゃなくて途中式を聞いてほしいだけ自己採点してみるとさ小さなことで悩んでると気づくでもやっぱり自分にとっては大きなことなのにな言いたいけど言えない話せない喉に何かが刺さってるああどうしようもなくて誰かのせいにしてしまう自分にさよならしよう一人ぼっちで寂しい時には僕の声を思い出してがむしゃらに突き進めば一つの道にたどり着くよ周りは気にしなくていいから最後に信じるべきは自分で今何ができるのかそれは君の心が知っているよ買ったばかりのスニーカーで明日ばかり追いかけてた大切な今をどれだけ失ってただろうこんな辛いことがあったんだと楽しそうに話すおじいさんを見た失敗を恐れて考え込んでしまう自分にさよならしよう歩み出した小さな勇気は果てしなく続く未来を紡ぐ長くて険しいだろうけど一つの道が待っているよ諦めない人だけに見える光のかけらを探して今何ができるのかそれは君の心しかわからない一人ぼっちで寂しい時には僕の声を思い出してがむしゃらに突き進めば一つの道にたどり